年のコミケ中止か。小日向さん、まだ言ってやがるんですか。2020年夏のコミケ C98 オリンピックの影響で開催はゴールデンウィークとなっていたが、新型コロナウイルス感染拡大のためコミケ史上初の中止となってしまった伝説のコミケである。ややにはわかるまいことの重大さが一体どれだけの損失が発生するのか。僕が受けた絶望感をドラゴンボールで例えるなら、フリーザ編にブロリーが乱入してきたレベルだ。それは絶望どころじゃないです。けれど大変なのはどこも同じです。世界中で経営難によるリストラや倒産が発生してるです。まさに大不況時代か。現実には一つなぎの大表もないからな。ですが起きてしまったことを言っても変わらないです。大切なのは今何をするか、これからをどうしていくかです。いやいいこと言うではないか。僕は感動した。大魔術師の目にもエリクサそんだ。な言葉はないです。あと小日向さんは大魔術師じゃないです。そうです。せっかくなので未来のコミケにあったら嬉しいことでも考えやがったらどうです？何がおかしいです？いいアイディアだ。何なんですか？では早速僕から前々から思っていたことを言わせてもらおう。ここで手札から永続魔法発動、確定売買の押し普通に言えないですか？まあいいですけど。このカードがフィールド上に存在している限り、企業ブースは通販を徹底しなければならない。そういえば2019年のコミケは企業ブースの会場が青海展示場になり上がってたです。同人のホールとは徒歩十数分くらいの距離があったな。もっとも僕くらいになると空間魔法でパパッと。あの時は企業ブースが快適だったです。そう、企業ブースは年々通販も増え快適度が増している。このまま会場を分離し続け通販も徹底してくれれば、無理して徹夜をしようという層は減る。ちょっと前に始発でも変えず列崩壊も起こし、結果的に初の通販対応を始めたブースがあったです。どことは言わないですが、徹夜はやめろというより発生する原因を取り除いていくのが有効です。それでも同人の方は変わらずぎゅうぎゅう。あの光景はまさに魔界だ。同人誌は紙やデータに関わらずネット販売を取り行ってくれる企業、サイトが増えては嫌がるのですが、会場限定グッズもあるからな。特に紙袋は企業も含め通販ではなかなか扱ってくれない。会場限定はともかくとして、コミケのサイトに各サークルの通販リンクを載せ、作品タイトル検索にも対応しやがればある程度はマシになるかもです。それだ。だがそうなるとカタログを売る意味は。カタログは記念品かつ同人ホールへの入場料代わりにしやがれです。話は戻るが、去年の企業ブースは快適だった。それはなぜか。会場が少し離れ上がっているからです。その結果果作付けによる企業ブースへの優先入場はできず、サークルに本命がある層も初手に企業ブースへ行かない。通販の徹底とコンボを決めれば企業には並ばなくてもいいかという人が増える。会場がこれからも分かれているといいということですか。どちらも行きたい方には悪いですが、その方が快適ではあるです。そういえば C98 は4日間開催で、企業はそのうち2日間のみの予定だったです。日にちを分けるのもありです。完全に分けると結果的に混むじゃないか。難しい問題です。通販といえば企業は事後通販をしやがりますね。同人も同人ショップからの販売が後から始まるです。こういった情報も準備会の方でまとめてくれたら助かるかもです。だが労力が半端ないんじゃ。各サークルや企業ブースのページをコミケ後にも表示できるようにすれば、あとは各々がそのページに情報を載せやがればいいです。となれば残るはやはりスーパーコミックマーケットオンライン、略して SCO。 SAO っぽく言いたいがためにスーパーをつけやがったです。要するにオンライン専用のコミケです。イエス。オンラインでのサークル企業出店も OK なら会場に行かなくても楽しめるのだ。それは楽です。まあ僕はイベント感を楽しむために会場に行くがな。どうした？オンライン限定の出店もありにしやがれば、出店料を落とす代わりにより多くのサークル、企業を参戦させることが可能になりやがります。なぜなら会場のキャパ以上のサークル、ブースを用意しやがれるからです。貴様天才か。絶望する時間は終わりだ。明るい未来を共に築くぞ。ついにオンラインコミケスタート。さあ始めようじゃないか戦を。特設サイトへアクセスすると買いまくりです。サーバー